こんばんは、ゆみんです。今日は4人家族 6SLDK のお家のお片付けにやってきました。今日は玄関のお片付けです。下駄箱はすごく大きいんですけれども、4人家族の靴が混在しています。そして関係ないものもたくさん入っています。そういうお家多いんじゃないでしょうか。今日はしっかりと分けていきます。広めの玄関ホールなんですけれども、いっぱい靴で溢れていました。お兄ちゃんもう12歳なんですけど、ベビーカーがあったりしました。それで履かない靴がいっぱいあって、カビちゃってるのも多かったんですよね。よくこういうお家見るんですよ。よく履く靴って意外と4足ぐらいだけだったりするんですよ。それでは全部出ししていきます。玄関はお家の顔です。幸福を呼び込む場所です。こんなに物があって、こんなに汚れてたんじゃ幸福も入ってきてくれませんよね。こちらのご家庭はお子さんがいるお家です。子供ってね、すぐ足が大きくなっちゃうんですよ。だけどママは気がつかなかったりするんです。だから新しいものに買い替えてあげてください。そしてね、革とかはね、すぐカビちゃうんで、履かないんだったら本当に捨てちゃってください。お子さんがもう大きくなっているにもかかわらず、ベビーカーがあったりします。あとバドミントンとかバットとか、もう絶対使わないのに置いてあったりします。もうカビだらけになってたりします。必ず処分してください。ここでお知らせです。私、関東の方に限らせていただいてるんですが、お片付けをやっております。詳しくは概要欄をご覧ください。今玄関のものをすべて出したんですけれども、一旦箱に分けて仕分けをしています。段ボール箱を利用すると、とても仕分けが便利です。1軍、2軍、3軍、それから保留なんかもこれから考えていきたいと思っています。これから履かない夏の靴やキャンプ用品の靴、それからメルカリなどに売るものなども分けていきます。椅子などを使わなければ入れられないような上の棚は3軍のみにしましょう。余裕があれば何も入れないことをおすすめします。今回はほとんど履かないこの3足だけを入れることにしました。なるべく靴以外のものは入れないようにしましょう。私は買い付けやディスプレイのお手伝いもしております。こちらのお家は間もなく自宅教室になるところです。先日、私のフラワーアレンジの個展に来てくださいました。私の作品をお買い求めいただきました。それらを合わせて少しクリスマス風にディスプレイしていきます。
先日のフラワーアレンジの個展の様子を概要欄にリンクを貼っておきます。よろしければご覧ください。これは片付けの方法などを具体的にアドバイスしています。綺麗に片付け終わりました。生徒さんをお迎えするために少しクリスマスっぽくディスプレイをしていきます。なんだかかっこ悪いんですけど、こんな風にディスプレイしています。こうやって iPhone だけで YouTube を撮影しています。編集も iPhone だけです。本当に最近お片付けを始めたんですけれども、もともと雑貨屋の店長でした。テーマパークのディスプレイもしていたり、雑誌のお仕事もしていました。どちらかっていうと片付けよりも買い物動向とか、こうやってディスプレイが大好きなんです。お片付けが苦手な方はあまり物を飾らない方がいいです。ですがこちらのお家はこれから教室になるところで、生徒さんをお迎えする玄関です。こちらを飾らせていただきました。最近はお教室やサロンにするところのお手伝いもさせていただいております。お片付けだけではなく、お手持ちのものをディスプレイしたい人など、ぜひお声掛けください。お手伝いします。動画をご覧いただきありがとうございます。この YouTube チャンネルではお片付けや収納のご紹介をしていきたいと思っております。よろしければチャンネル登録お願いします。コメントは励みになるのでお待ちしています。それではまた次の動画でお会いしましょう。マイスタイルユミと新井由美でした。どうもありがとうございました。おやすみなさい。